ご視聴ありがとうございます。KK です。本日はゼラニウムの描き方を私なりに紹介していきたいと思います。特徴的な葉の描き方なども紹介していますので、最後までゆっくりご覧ください。正面から見た花は円の中心に向かって5枚の花びらを描きます。使用する色はスカーレットという赤と OJ というオレンジです。筆はフィルバート筆の6番を使っています。中心に向かって引っ張るようにストロークをしていきましょう。ストロークの最初は少し押し付ける感じに、最後に筆を回転させるとストロークの終わりが細くなります。花芯の部分はグリーンとイエローで目印程度に絵の具を落とす感じです。ここでは丸筆の毛先を自分でカットした筆を使っています。花の色に少し変化をつけるため、筆先にオレンジを取りストロークしてみました。斜めから見た花は楕円形の中にストロークが収まるように描いていきます。左右の花びらを長く、手前の花びらを短く描きました。横から見た花は細長い楕円形の中に収まるように描きます。額は丸筆の2番を使い3回のストロークで描きました。つぼみは頭を下げているように描くと特徴をよく表せるように思います。つぼみの先に花びらの色を描き、残りは楕円形に沿わせるように筆を動かしていきましょう。葉は円を描き、円周の少し内側に点を打ち、円周につながるようにラインを引いて葉の形を作ります。そこから5本の葉脈を描き、それを目印に5つの山を描きます。筆の滑りを良くするために少し水分を足した絵の具で描いていきましょう。一山ごとに筆を揺らしながら仕上げていきます。ダークフォレストグリーンをサイドローリングして葉の色の変わっている部分を描いていきます。筆は平筆の18番を使っていますが、筆のサイズは各絵に合わせて変えてください。葉脈の集まっている点に戻るように円の形に描いていきましょう。葉脈はライナー筆の0番を使いサンブライトイエローで描いていきました。一度ダークフォレストで描いたのですが、この色の方が葉が明るくなるのでサンブライトイエローに変更しました。これらの花と葉を使い作品を仕上げていきます。作品の制作過程をお楽しみください。